さあというわけですね、今安の、ケミヤマ二十歳超えでございますけれどもね、これもねもう一通のメールからもう3週目に突入してますけれども、はい、まあわからない人はね2週前から全部聞いてほしいんですけど、うん、まあとにかくまあ全然やってないスタンドっていう曲があって、まあ、その曲について話したんだけど、それをねでも言い始めるとねいっぱいあるんだよね、うん、やめちゃった曲って。で昔はもっと新曲ライブでまず試してみたいな感じでどんどんやってたから、うん、だから変な話だって天才テレビくんに楽曲提供して、その時はライブで結構やってたけど、はい、地図っていう歌があって、はい、君の距離と僕の距離がだんだんと縮んでくっていう、はい、その小学生が歌ってもぴったりだった歌があるんだけど、はいはい、あれも全然もう やんなくなっちゃったからね。あの当時は結構ライブでやってて、で天才テレビくんでも流れてってなってた時にもうやんなくなっちゃったから。それは音源化されてないですか？ NHK の方では音源化されてる。うーん、NHK の子供が歌ってるバージョンはオムニバスの CD は確かになってるはず。いまだに印税来るし、うん、そうなんですね。だから下手するとあれこれやべえな、もう消えちゃうよこの曲みたいになって、ダメだよこれ絶対やらなきゃダメだよっていうのがしょっちゅうあったよ。割と遠藤くんとかもどんどん作ってきたいタイプだし、だね、どっちかっていうとね俺よりも、ね、遠藤くんに言った方がいいんだよね。あでも遠藤さん前ちょっとやっぱ作り方の感覚が昔と違うとはすごい言ってましたね。だから昔のや嫌じゃない、嫌というかあれなんでしょうね、こうもう終わってるものなんでしょうね、自分の中で。だから逆にメジャー行った時も、うん、なんか例えばアマチュアらしい構成で、例えば8回とかそうだよ、はい、ベンチの、はい、8回とかを初めてやろうってなった時に、はい、あれもねきっかけ俺だから、8回とかいいからなんかやった方がいいよっつって、でプロデューサーがいたからプロデューサーにちょっと聞いてもらえますかっつって、プロデューサーと一緒にプリプロとかしてるじゃん、はいはい、で何ちょっと聞かせてやってみてよっつって、はい、でメンバーはそうかなぐらいのノリで始めたの、はい、要はアマチュアからメジャー行った時に、はい、アマチュアの曲でもう代表曲みたいなものってさ、なんつうの、まあ捨てる必要はないけど、はい、なんかこうちょっとダサくなってるみたいな雰囲気みたいに思ってたとこもあったのかな、わかんないけど、で俺2枚目の時に、はい、なんか8回とかやろうよみたいな感じで、あと圧倒的にその時に新曲のプリプリやった時に、まあ、アレンジがまだ定まってなかったのもあるけど、なんかノリのいい曲はちょっと少ねえなみたいな、なんかそれが思ってた時に8回とかやったらプロデューサーも面白がって、あこれはもうアレンジしないでいいと、このなんかよくわからないアレンジのこのままでいこうよ面白いよってなって、そのまんまデモテープで撮った時のバージョンのまんまあのベンチに入ることになったりとか、だからまあその時はやっぱアルバムの中の1曲だからうんじゃないっていうのもあるんじゃない、シングルとアルバムの曲って明確に分かれてる時だよ ね、うん、なんか その面白みが昔やっぱもっとあったじゃないですか、あったアルバムの中に入ってるから入れられるみたいな曲、そうだから、だからこの曲は遊ぼうよとか、はい、なんかいろいろね。でも今はね曲単位で1曲単位で買ったりするようになってるから、だから余計に1曲1曲の重みはあるよね。まあそうっすよね。だからアルバムって面白いのがアルバムの中の一曲として成立して、そのアルバムの中でつなぎとして重要な役目を果たしてくれたりするから、はい、うん、だからやっぱレコードの面白さとかカセットテープになった時の A 面と B 面の面白さってあるじゃない、はい、だからってことはみんななんで10曲になったかってさ、あれカセットテープ対応でもあるわけじゃん。あ、そうなんですか。そうだよ、だって A 面で5曲 B 面で5曲って考えた時にさ、A 面の5曲目ってさターニングポイントなわけじゃん、うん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 、B 面に変わるまでの B 面のそうっすね、A 面の5曲目と B 面の1曲目ってものすごい重要だったいな、はいはい、で今日普通のニュースにもなってたけど、やっぱりほらカセットテープをさタミオさんとかが発売したりとかしたから、またカセットテープの需要が増えてるっていうニュースになってたけど、うんうん、俺たちだと本当カセットとか出したいもんね、カセット世代としては。ただカセット作ることの方が今金かかるから。あ、そうなんですか、うん、でもインディーズとかみんなやってますよね、インディーズ版若い子とかは。いやもうカセットじゃないでしょ、もう CDR でしょ。いやなんか僕の知り合いはやってましたね、カセットにダウンロードコードつけて売るみたいなアルバムを。まあそれでもちょっと洒落た、うん、行動でやってるんだなと思う、はいはいはい、うん、余計にこう手間とこっちかかってると思う、お金が多分ね。そうなんですかね、うん、いやカセットね、
昔はそういう終わっちゃったけどね、はい、昔はそういうのが良かったですね。